おはようございます、こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことで今日も元気にサカツクやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さて今回ね、何の話をしていくかと言いますと、今回はですね、こちらクォーターアニバーサリーガチャの選手たち来てますよね。でこの選手たち使うんだったら何なのっていうと、新監督なわけです。もちろん新監督カップル監督の元で使うわけですよね。ってことでですね、今回はこのカッペル監督とですね、今までサイドアタックの監督の環境を取っていたミクレス監督、この両監督を見比べてですね、本当に今回のこの低確率のガチャって引かなきゃ環境を置いてかれるんですか、ポゼッションの時みたいになっちゃうんですかっていうところをね、解説していけたらなと思います。ってことで早速やっていきましょう。さあ監督なんですけど、まずはねカッペル監督の性能を見てからミクレス監督と比較していけたらなと思います。監督アビリティの部分がね、だいぶ最近ちょっとややこしくなってきているので、ここら辺ちょっと丁寧に見ていけたらと思います。まずカッペル監督ですね、433の監督です。ウィングを高い位置に置けるフォーメーションコンボで、フォーバックに DMF が2人、レフトウィング、ライトウィングのいわゆるね両翼を用いた3トップになってます。なんといってもね、その魅力はこのコンボ効果、シュート 80% 上昇でしょう。さらにさらにですね、タックル、マーク、パスカットっていう守備3つが上昇します。プラスでキープ上昇ですね。カッペル監督ですね、ディフェンシブミッドフィルダーの位置に司令塔を置かなければいけなかったりだとか、レフトサイドバックは攻撃サイドバックを置かなければいけなかったりだとか、ちょっとですね、守備的な選手を置きにくいんですよね。ただコンボ効果でね、守備力、タックル、マーク、パスカット上昇があるので補われております。すごくバランスのいい監督ですね。で必要なプレースタイルとしては、レフトウィングのフィニッシャー、まあクリスティアーノ・ロナウドだったりラッシュフォードみたいな選手が使えるかな。 DMF の司令塔、ここは現状ピルロしかいませんね。右のバランスサイドバック、これは違う戦術でも良ければいっぱいいます。左の攻撃サイドバックも違う戦術でも良いのでは、違う戦術でも良いのであればいますと。ただ問題はもう一つ、センターバックチェントラーレですね。 DMF に司令塔、センターバックのチェントラーレ、この2つが、カペール監督組む上でのネックになってくる部分かなと思います。戦術得意度はレベル6ということで、ここはミクレス監督と同等のレベル6を持っております。さあ監督アビリティ見ていきましょう。戦術指導レベル4ですね。監督の得意戦術を使用しているとき、要するにカッペル監督のフォーメーションコンボを発動しているときですね、相手チームがカウンターだった場合、チーム戦力が極大アップします。カッペル監督のフォーメコン発動させて、フォーメコン発動させなくてもサイドの戦術を選んでおきながら、相手がカウンターだった場合はチーム戦力極大アップです。使用猛戦指導に関してはカッペル監督を使っていく中で、自らのチームのサイドアタックの選手、これは選手サイドアタックじゃなきゃダメです。カウンター得意な選手とか中央突破得意な選手ではダメです。戦術がサイドアタックの選手のスタミナ減少効果が小アップします。ただディフェンス強化指導ですね、全選手のディフェンス能力超特大アップ、連携指導に関しては、連携の上がりやすさ小アップなので、あってもなくても変わらないでしょう。で、カッペル監督ですね、強いところこちらです。ミクレス監督にはない検証の戦術対策指導、さらに回ですね、検証の戦術対策指導回、こちらはね、対戦相手の監督と戦術得意度が同じ、もしくは高い時、相手監督の戦術指導アビリティの効果を超特大ダウンするといったような効果です。じゃあどんな時に発動するのって言いますと、具体的には対戦相手の監督の戦術得意度がレベル6以下の場合、その戦術がポゼッションだったら戦術指導アビリティの効果を超特大ダウンします。今現状ですね、ポゼッションの監督で戦術得意度がレベル6以下の監督はしかいませんので、レベル7の監督存在しませんので、現状だったら全てのポゼッションの監督に対して、この効果発動するような形となっております。ちなみにこれはポゼッションの監督にしか発動しませんね。要するに戦術指導アビリティの効果が超特大ダウンなんですけど、戦術指導アビリティって何なのっていうと、このね左上にあるやつで、有利な
戦術を使っていないと発動しないんですよね。要するにカッペル監督に対して有利な戦術じゃないと発動しないので、ポゼッションの監督が発動するようなものになってます。こうやって見るとですね、カッペル監督フォーメーションコンボでシュートバフで決定力が上がりつつ、タックルマークパスカットできちんとね守備3つ上げて、かつディフェンス強化指導でさらに守備力強化し、戦術有利を取った時にはチーム戦力極大アップ、戦術不利を取られた場合ですね、その場合は相手の戦術有利の効果を超特大ダウンといったような監督になっております。ここまで来るとね、いやめちゃくちゃ強いじゃんって思うかもしれないので、早速ミクレス監督と比べてみていきましょう。ミクレス監督4-3-3ですが、カッペル監督との違うところは3センターフォワードか両翼ライトウィングレフトウィングを用いた3トップかの違いです。ここは好み分かれるところでしょうが、まあ好きな方でいいんじゃないでしょうか。コンボ効果のところを見ていきましょう。ミクレス監督、カッペル監督同じところはですね、タックルマークキープまで同じです。シュートの代わりにドリブル、パスカットの代わりにスピード、それぞれミクレス監督は上昇しておりません。やっぱりね、ドリブルとシュートどっちの方が点に直結するのっていうと、もちろんシュートですし、守備に直結するのはスピードとパスカットどっちなのっていうと、もちろんパスカットなので、こうやって見るとですね、ミクレス監督よりもカッペル監督の方が強力に見えるかもしれませんが、このフォーメーションコンボのコンボ効果っていうものは全選手にかかるものなので、例えばねミクレス監督はパスカットの代わりにスピード上がってますが、パスカットだとねセンターフォワードとか OMF って正直上がったところでっていうところなんですけど、逆にスピードに関してはね全ポジションの選手に必要な能力とも言えるので、まあバランスが全体的にいいのはミクレス監督かなと思います。ただまあそれを補ってあまりあるだけシュートバフが強いんだよっていうことを覚えておいてください。さあそしたら監督アビリティ見ていきましょう。戦術指導レベル4、こちら同じですね。ちなみに戦術得意度もレベル6で同じです。消耗戦指導レベル1も同じ、ディフェンス強化指導回も同じです。じゃあ違うところどこなのって言って4つあります。見ていきましょう。まずはオフェンス強化指導回ですね。味方選手全員のオフェンス能力超特大アップします。カッペル監督はですねシュートバフがありますが、このオフェンス強化指導回は持ってないです。ミクレス監督はシュートの代わりにドリブルが上昇するフォーメーションコンボ効果を、ここですね、シュートの代わりにドリブルが上昇するフォーメーションコンボ効果を持ちつつ、選手全員のシュート、パス、ドリブルを超特大アップしてくれてます。でさらにですね違うとこ、ここですね、名称のディフェンス対策指導をカッペル監督持ってないです。この名称のディフェンス対策指導、対戦相手の監督と戦術得意度が同じ、もしくは高い時、得意戦術がカウンターの相手選手全員のディフェンス能力を特大ダウンします。現状ミクレス監督の得意度レベル6で、レベル7の監督が存在しないので、ミクレス監督で試合をした際に相手のチームにいるカウンターが得意戦術の選手全員はディフェンス能力が特大ダウンします。ここには相手の監督がどんな戦術を用いているかは関係ないです。ミクレス監督でカウンターのチームに対して戦術有利を取った際にももちろん発動しますし、仮にですねポゼッションの例えばセントラルディフェンスミッドフィルダーにカウンターのガッドゥーゾみたいな、そういう選手を置いたとしても、その選手の能力はディフェンス能力が特大ダウンします。あとはオフェンスバリエーションですね、 OMF を CMF に置いたり CMF を OMF に置いたりできます。まあ、レフトウィング、レフトミッドフィルダー、ライトウィング、ライトミッドフィルダー、自由に配置できるやつですね。最後が地上の戦術対策指導です。これはカッペル監督が持っていた検証の戦術対策指導回の劣化版です。弱いです、こっちの方が。対戦相手の監督より戦術得意度が高い時にしか発動せず、かつ、アビリティの効果は超特大ダウンではなく特大ダウンです。さあここまで来てですね、ミクレス監督とカッペル監督の違いの話をするんですが、SWCC の最終予選だったり、普段のアリーナだったり、CCT、 今現在来ている CCT のようなイベント、要するに自分がですね確実に相手に対して戦術有利を取れる、イベントでしたり試合の場合はミクレス監督かなり強いです。戦術有利を取るということは相手はカウンターの戦術になるので、まあ、必然的にカウンターの選手が増えます。それによってディフェンス対策指導でディフェンス能力特大ダウンが入ります。さらにですねオフェンス強化指導回があるので、シュートバフがないとはいえシュートパスドリブルに超特大アップがかかります。
ただただ戦術有利を取って戦うだけであったら、私は十分ミクレス監督で正直いいかなと思います。シュートバフがあるとはいえ、ディフェンスアタック指導ありつつオフェンス強化指導あり、まあオフェンスバリエーションでね、 OMF と CMF、 アセンターフォワード入れ替えれる、その自由さ考えた時に、カップル監督のシュートバフ一つでこの全てを明確に覆せるかといったらそうではないかなと思います。ただSWCC の最終予選突破した後の決勝トーナメントだとかルームマッチみたいな、相手がどの戦術を分かってくるか、使ってくるか分からない時に関しては、この戦術対策指導、カッペル監督が持っている検証の戦術対策指導っていうものはものすごく有利に働きます。といってもですね、ポゼッションで戦術有利を取られた時に十分戦えるっていうところなんですが、やはりねトーナメント優勝したいんだったらすごく大切なところになってくるので、ここが分かれ目になってくるんじゃないでしょうか。十分オランダ染めが揃っているのであれば、正直今回カッペル監督に乗り換えなくていいかなと思います。 SWCC の決勝トーナメントに出たいだけでしたらミクレス監督で十分ですね。ただ、仮にですね本当に優勝まで行きたいと、ポゼッションを相手に使われたとしても自分はカッペル監督で優勝まで行きたい、決勝トーナメント勝ち進みたいって方に関しては、この検証の戦術対策指導会を持ってるカッペル監督、乗り換えていいのかなと思います。逆にそこまでね、決勝トーナメント出れたらいいやだとか、まあせいぜいねベスト16まで行ってエンブレム手に入れたいみたいな人に関しては、今回ねよっぽどじゃなければ無理に乗り換えなくていいのかなと思います。ただまあ今まで使っていたサイドの監督がノースゲート監督ですよみたいなね、ミクレス監督じゃない方はぜひこの機会にね引いていただいてもいいんじゃないでしょうか。ということでですね、今回はこんな感じで解説させていただきました。ちょっとですねカッペル監督に関して対して否定的な感じで表現してしまいましたが、カッペル監督が弱いわけではなくね、ミクレス監督がかなり強いっていう言い方をさせていただければと思います。ということで皆様の良きゲームラフに乗ってますトークでした。バイバイ。ここまでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録を済みでない方はグッドボタンを押してないよって方はね、ぜひぜひやっていただけると私の励みになりますのでお願いいたします。もしよろしかったら次の動画もね、見てってください。それでは皆様の良きゲームライフを祈っております。豆腐でした。バイバイ。